皆さん、ごきげんよう。プリンセス姫スイート TV の姫ちゃんです。パパです。ちょっと待って、すごいいっぱいいるよ、牛が。そうだよ、姫ちゃんが、うん、寝てる間に増やしたよ。ありがとう。それとあと、木材、木、うん、木をたくさん切ったから、うん、いろいろと建物、ダイヤもあるよ。倉庫見てみて、あのチェスト。うん。パパについてきて。うん。まずはこの牛をお肉にします。うん。すっごい大量。すごい。見といてよ。うん。この牛の中に、あー、たくさん寄ってきた。だいぶー。わー。それで、わら、小麦、それで小麦をたくさんあげるよ。うん。すごいいっぱいハートが出てる。あ、押される、押される、押される。すごいパパの方に集まってきてる。そしたら、大量に子牛が生まれました。うん。そして、この下にあるゲートを開けると1ブロック分だけのゲートです。うん。ここで小麦を持つと子牛がたくさん来ます。すごいいっぱい出てきた。こっちだよ。かわいい。そしてこの中に落とします。じゃあもう少し牧場も広くするから、うん、この大量の牛、お肉にしよっか。うん。じゃあ姫ちゃんは手伝って。わかった、えい。ごめんね姫ちゃんね。この後姫ちゃんも材料たくさんあるから、うん、建築の方やってって。わかった。パパは村の周りを整地して、うん、村を広くできるようにするからね。うん。ではスタート。えい。ごめんね。これで食料をずっと困らないんじゃない？うん。建築お願いします。わかった。倉庫の中にあるチェストを見てきて。うん。わあ、すごい、いっぱいある。姫ちゃん、どういうお家を作るの？小さいお家。あ、じゃあたくさん作れる？うん。お願いします。はい。じゃあパパは適当に整地していくから、うん、気にしないで。わかった。
めちゃ見てみて。何？これ見てみて。わあ、ダイヤのスコップだ。そう、たくさんダイヤ掘ったからね。うん、効率よく掘っていきます。うん、早いかな。うん、どうだろう、早いのかな。早いよ。早い？うん。どれどれ。あ、早っ。すっげえ。めちゃくちゃ早い。よし、これでどんどん掘るぞ。うん。あとは内装だよ。え、もうできたの？うん。え、見せて見せて、外からちょっと。おお、いい感じだね。うん。あれ、小さい？うん。なんで？村人をたくさん増やしたいから。そう。いいね、小さい家も可愛いね。うん。小さい家がたくさんあるって感じにしたいの？うん。ああ、いいね。なるほど、そういう風にやってたのか。うん。へぇ、できた。いいね。うん。もう一個作るよ。姫ちゃん、どんどん作ってこの村を町にしよう。うん。あ、じゃあお家と認識された？うん。お、いいね。しかもちゃんと椅子に座ってる。立ってるんじゃないの？あれは座ってるの？うん。そっか、じゃあ座ってるね。あ、村人が座ってる。ここにドアつけよう。次は壁を作るよ。お、
ダイヤのスコップが壊れそうだよ。掘りすぎ、うん、頑張ってる証拠。うん、次は屋根を作るよ。次は家具を置くよ。家完成。あれ、色違い？うん。お、いいね。いい感じ。うん。じゃあ、ひめちゃん、今日はこの辺りで終わろっか。うん。今回はお家を2軒作ったよ。うん。じゃあ次はもっともっとお家を作ろう。わかった。それでは皆さん、ごきげんよう。